はい、どうも秘密結社フィガム総帥ハッチでございます。今回は、馬券を買おうということでね、各地でイベントが中止になったりして大変なことになってます。もうコロナウイルスの蔓延で JRA 地方ともに競馬も、無観客開催と、他のイベントもね開催中止で大変なんですけども、競馬はやるけど客が入れない。逆に言えばね、馬券ってネットで買えるんで、もう今やね、ネットで馬券を買おうと、みんなこれまでウィンズとかで行ってきた人にもネットで買おう、そしてですね、他のイベントが中止になって、じゃあちょっと競馬は無観客でネットで買えるんだったら見てみようっていう人にも、馬券を買ってもらおうということでね、これを機にみんな暇なんで馬券一緒に買わないみたいな感じで紹介をしていきたいと思います。一日一つね、こういう紹介をしていこうということなんですが、一日一つ毎日こうやって撮ってたら大変なんでね、秘密結社フィガムもリモートワークを採用しまして、こんな感じで撮ってですね、そのまま上げてしまうということでやっていきたいと思います。そんなわけで、そうだ、馬券を買おうということですね。まずは馬券を買う口座、これがですね、馬券を買う口座、大体こうやって4つぐらい主だったところあるんですね。なのでこの4つを紹介させてもらおうってことになります。まず一番皆さん入っているだろうっていうかね、これもう元からチャンネル登録している人はほとんど、これは入っているだろうっていうのが即パッド。JRA のね、パッドの、システムなんですけれども、JRA と一部の地方競馬、これ確か重賞がある時だけとかそんな感じでね、売ってます。そして海外ということで、ジャパンネット銀行、楽天銀行、三井住友銀行、三菱 UFJ 銀行、ゆうちょ銀行、りそな銀行、埼玉、りそな銀行、そして au 自分銀行、この口座をお持ちの方はもうそのまま登録できますということで、この辺のジャパンネット銀行、楽天銀行みたいな感じのネットバンクなんかは即日でも多分開設できるのかな。そんな感じでね、比較的誰でも持ってそうな口座で、そこから馬券が買えます。1日あたり2回の入金までは手数料無料、3回目から15円の手数料がかかるのかな。そんな感じでちょっと手数料かかる時がありますけども、親方日の丸 JRA がやってるだけあって、これ他の媒体と比べて、多分地方競馬に落ちるお金、手数料ね、地方競馬これ買う場合に手数料を引かれて地方競馬の見入りが少ないなんていうのがなかなかあまり少ないんでね、即パッと地方の支援のためにはこれをおすすめかなというふうに思っております。そしてね、地方競馬を変えるのがね、もう一つ、続いてですね、ここからは地方競馬中心のサービスということになりますが、まずはスパッド4、これ地方競馬は多分全部変えます。そしてね、ポイント還元があるんで、何パーセントかね、あとでキャッシュバックという形が可能になります。何万かキャンペーンなんか応募して、ちゃんとね登録して、それでポイントを貯めていくと結構ね、何千円単位でお金が返ってくるというような感じになります。ポイント還元、ただこれは少なめっちゃ少なめなんですね。使える口座比較的多いです。即パッドプラス千葉銀行、横浜銀行、住信 SBI ネット銀行の使えるということでですね、この辺の口座をお持ちの方、これ南関東の4競馬場、浦和、船橋、川崎、大井の共同運営になってますので、だいたいお金は地方競馬に落ちると、使った競馬は地方競馬に、ね、全部行くみたいな感じになるので、これもねおすすめのサービスということになります。続けてオッズパーク、オッズパークはね、地方競馬だけではなく競輪オートレースも買えるということでね、しかもね、ポイント還元、最大 10% とかあるんでね、お金が戻ってくる。これ大きいですね。負けるったってそう大きく負けないみたいなところがあります。そしてね、大体このオッズパーク、即パッドで使える銀行、プラスいくつかの銀行が指定銀行座になってて、これは多分、あまり手数料かからずに使えるのかな。で、それ以外のほぼ全ての金融機関からも、ちょっとね、手数料と、使えるのはね、パソコンだけとかそういう制限がかかるところもあるんですが、そういうね、金融機関もあるんですが、一部金融機関では、
ほとんどの金融機関から一応買うことができるということで、最初に登録する、パッと登録したいというんだったらおすすめということになってきます。まあ、ソフトバンクの系列ということでね、まあ、ネットサービスという意味ではなかなか信頼がおける会社ではあるのかなと。まあ、長くやってる会社さんなんでね、僕も一応この口座も持ってます。まあ、そして、最後に楽天銀行さんです。あ、楽天競馬さんですね。万栄復活はね、楽天競馬が支えたなんてこともありましたし、まあ、地方と JRA の馬券が購入可能で、まあ、ポイント還元があります。まあ、なので、ね、これもオッズパーク同様、ね、結構硬い馬券を買ってポイントで ある意味配当ゲットみたいなことがね、昔流行ったなという記憶があります。ただこれ楽天銀行のみ楽天会員になって登録する必要があるということで、まあ、楽天のメールがうざいとかね、楽天銀行の口座が必要とか、あと楽天系列なんでこれ入っちゃうとヴィッセル神戸が強くなっちゃうっていうね、まあ、大変なデメリットがあるんで、まあ、J2 だからあんま関係ないんだけど、うちは、まあ、そんな感じのデメリットはありますが、まあ、ちょっとね、ポイント還元と使いやすいサービスだと思っています。まあ、このね、4つのサービス、まあ、今こそね、これまでは券で買ってたという人も、まあ、そしてですね、これまで馬券買ってなかったっていう人もですね、まあ、他のサッカーも中止になり、サッカー中止になっちゃった。で、野球もオープン戦はとりあえず無観客試合ってことになりました。まあ、そんな中で、競馬はね、無観客なんですけれども、競馬場には今回行けないんですけれども、ネットで買えます。なので、みんなネットで買おう、そうだ、馬券買おうということで、今回は、まあ、こんな感じでですね、毎日呼びかけていきたいなというふうに思っております。まあ、競馬予想の方は、サブチャンネル、ふえがむスポーツでね、毎日地方のこの一蔵みたいなのを紹介していきますので、それともども、まあ、よろしくお願いいたしますということで、皆さん、暇な時間、暇が増えてしまった分、イベントが中止になった分、無観客でも頑張ってやってます。そうだ、馬券を買おう。まあ、その他のね、公営ギャンブルも無観客でもね、やっていくということみたいなんで、皆さん、暇な分、頑張ってやっていきましょう。こうやってね、お金使って楽しんでいきましょう。この時間を、そう、イベントがなくなった時間を馬券の検討に当てましょうということでお伝えいたしました。以上、ハッチーでした。